では、DNA の上澤さんから、イオンネットワークフォーグラフ計画ということで、発表いただきます。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。今回、ニューラルネットワークフォーグラフデータというタイプのテーマで DNA の亀澤が発表させていただきます。よろしくお願いします。で、まず最初に軽く自己紹介なんですが、名前は亀澤良介と言います。Twitter が12秒ガリガリのことにつけた名前なんで、ちょっと恥ずかしいんですが、去年、3月までは東京大学の情報理工の修士に在籍していました。研究としてはガウス過程だったり、その上でのアップデートバウンドみたいなところを研究していました。で、去年の4月から DNA に入社して、研究開発エンジニアとして、特に AI 創薬に。で、今回はグラフ、ニューラルネットワークスコアグラフデータということで、グラフを入出力だったり、中間表現として使うようなニューラルネットワークの仕事がどういうものかっていうのをテーマとして発表していきます。で、アウトラインなんですが、まず、最初にグラフについて説明した後、今回のニューリンクスでのグラフニューラルネットワークスに関する傾向だったりを解説していこうと思います。その後、その中でスポットライトの論文だった3本のものに関して順次解説していきたいと思います。まず、グラフなんですが、軽くおさらいとして、グラフっていうのは頂点、ノードと呼ばれることもありますが、と、辺、エッジとかリンクとか呼ばれるものからなるデータ構造です。今回扱うグラフは基本的に向こうグラフなので、辺の向きは考えないということになります。あと、グラフニューラルネットワークスを使うときに特徴的なのが、頂点 V が、特徴ベクトル XV を持つということがあります。で、具体的にはこのグラフの表現、グラフをどう配列して表現するかというと、一つは特徴行列 X。これは、各頂点の特徴ベクトルを並べたものになっています。なので、この場合、頂点数かける特徴次元数の行列ということになります。で、グラフの構造を表すものとして、もう一つ隣接行列を考えます。これは、濃度間に、変化あれば1、なければ0となるような行列ということになります。で、グラフを機械学習に対して使う上で、どういう問題設定があるのかということを軽く説明したいと思います。まず一つ目は、ノードクラシケーションという問題。これは、グラフのノードに付けられたラベルを予測するという問題です。なので、グラフとしては一つの巨大なグラフが与えられるというようなものを想像していただければと思います。例えば、ソーシャルネットワークにおけるユーザーの分類のようなことが考えられます。二つ目の問題設定としては、グラフクラシケーション。これは、グラフ全体に付けられたラベルを予測するような問題です。なので、入力としては、グラフ全体が与えられる。なので、グラフがたくさん与えられるような状況っていうのを考えてもらえればと思います。例としては、化合物グラフでの活性運の予測のようなことが考えられます。で、三つ目が、リンクプレディクションなんですが、これは、頂点間に変があるかどうかを予測するような問題になります。例えば、商品推薦の場合を考えると、ユーザーとアイテムが頂点であるような水グラフを考えることができて、ユーザーがアイテムを好む場合、その、ユーザーとアイテムの頂点の間に変があるような場合を考えます。で、今回の NIPS における GNN に関する論文数をまとめたものがこの表になるんですが、上の3つが今のデータ、ノードクラシケーション、グラフクラシケーション、ニックレディクションですが、ここに関しては、前回とそんなに増えてはいるんですけど、変わらないなというところがあって、特徴的だったのは、去年に比べて、増えたのがグラフジェネレーション。これは、グラフを生成するというのは、一般だったに近い問題設定で、3本論文があったんですが、いずれも分子グラフを生成するような問題設定になっていました。で、もう一つ特徴的だったのが、ここではリプレゼンテーションインビジュアルタスクに書いてるんですが、コンピュータビジョンでの問題設定の中で、グラフを扱う。例えば、画像からシーングラフを出力するような問題だったり、VQA の問題で、知識グラフを活用するような問題設定だったりというものがありました。で、全体的にも去年が6本だったのに加えて、
比べて今年は17分と結構増えているなという印象があります。で、スポットライトになっていた論文を3本これから紹介していきたいと思います。まず、1つ目にヒエラルカルグラフリプレゼンテーションラーニング with differential tools。その次にリンクプレディションベースのグラフィングが出て、最後にグラフコンボリューションポジネクロスはゴールドテクニックラフィングションという3本を紹介していきます。で、最初に、ヒエラルカルグラフリプレゼンテーションラーニング with differential tools ですので、この論文を、まあ、一言で一枚のスライドでまとめたものがこちらになるんですが、これはグラフクラシケーションにおける階層性の欠如ということを指摘しました。で、仮説としては GN においても階層的なクーリングというのは特徴チェストに有効なのではないかということを置いています。その上で、エンドトゥエンドで学習可能な GNA におけるクーリングを提案しています。で、その結果として多くのベンチマークで既存手法で高い格差を示すということを、まあ、実験的に示しました。で、まずは、GNA、ディファニションクーリングに入る前に、まあ、グラフコンボリューションとかどういうものかっていうのに関して説明したいと思います。GNA において、GNA の手法っていうのはいろいろあると思うんですが、まあ、一つ代表的に有名なものとして、IFの、グラフコンボリューションネットワークスっていうのがあります。これは、まあ、普通のニューラルネットワーク、まあ、ディープなニューラルネットワークと同じように、まあ、中間層を積み重ねるというようなことをするんですが、その際に、中間層っていうのがノードごとにあるそのノードの中間層がどんどん更新されていくようなイメージです。で、具体的な計算は、この式になるんですが、これがまあ中間層の、行列だとして、まず、どういう計算をするかというと、まず最初のこの3つの項っていうのが、正則化された隣接行列になっています。ここで、D っていうのは、次数行列。ノードの次数を、ノードの次数がタイパク成分に入っている内容です。で、それをまあ、後ろからマイナス2分の1をしてかけることで、まあ、ある意味正確化されたようなものになっています。この式自体は、そもそも、グラフ、エスペクト領域のフィルターみたいなものを考えてみて、さらにそれを禁止して出てきた式になっているんですが、そこに関しては、あまり踏み入れず、とりあえずこれはまあ、隣接行列の意味だとします。で、後ろの2つの項っていうのは、まあ、各頂点の中間層っていうのを線形で言いましたということになります。で、結論として全体として何を言っているかというと、隣接する頂点の中間層を線形変換したものの和っていうのがこの項になっています。なので、隣接する頂点の中間層を変換して足し合わせて、さらにそれに、線形な変換をかけると、まあ、次の層の中間層になるというような計算。で、まあ、これを、普通のコンボリューション層と比べた、なんでコンボリューション層って言われるかというと、まあ、画像におけるコンボリューション層と、まあ、構造に非常に似ていて、周りの、画像を、まあ、グリッドグラフとして捉えると、その各頂点の、まあ、周りの、特徴ベクトルっていうのを何かしら変換解決し合わせるという点では非常に似ているような構造になっています。で、ここで、まあ、いわゆる CNA と GNA というものを比べています。そうすると、まあ、グリッドグラフ、入力として与えられるのが CNA の場合はグリッドグラフなのに対して GNA の場合は一般的なグラフ。で、CNA のコンボリューション層に対応するものとして GNA のグラフコンボリューション層があるでしょう。じゃあ、CNA における最大の一つは、まあ、主な要素としてクーリングというものがあります。で、それに対応するものが GNA にあるというと、今のところないだろうというのが著者の主張です。で、この論文では、ディファレンシャルクーリングというものを定義しています。これは、グラフ上のクーリングというのをソフトクラスタリングとして定義しています。まあ、図にあるのを見ていただくのが分かりやすいと思うんですが、まあ、各頂点が次の層で、それぞれどのクラスタに属するかという確率を別のネットワークで予測します。隣接する頂点が同じクラスターに属するように、イメージ的に正則化を与えることで、こんな風に、ちゃんとクーリングの効果が得られるようにしています。具体的な式を見ていこうと思うんですが、リクールという操作自体は、入力として隣接行列と特徴行列を与えると、まあ、別のグラフ、別の隣接行列と特徴行列が出てくるというような、オペレーションになっています。
まあ、さらに細かく見ていくと、まず、隣接行列と特徴行列から、まあ、隣接行列を特徴ベクトルに埋め込むということをします。ここで GNN というのがあるんですが、これはさっき紹介した GCN、グラフモーショナルネットワークスでもいいし、それを積み上げたようなものを使うこともできます。で、次は S なんですが、これは各駆動点をどのクラスターにどれだけの確率で割り当てるのかっていうのを定義するような行列になります。ここでも GNN を使っているんですが、別のネットワークを使って、GNN の出力を出し、それをソフトマックスをかけることで、それぞれの頂点が、まあ、どのクラスターに入るのかっていうのを確率を定義します。で、最後に、次の層での特徴行列を計算するんですが、これは各クラスターに割り当てられる頂点の特徴ベクトルになっています。で、最後に、隣接行列も作るのですが、これはまあ、パッと見で分かる人もいるんですが、個人的にはちょっと、すぐに分からなかったんで、どういうことかというと、まあ、AL での構造を保った隣接行列ということになっています。どういうことかというと、まあ、例えば、スモール V がラージ V に、スモール W がラージ W に割り当てられるとき、元の VW 間に変があれば、ラージ VW 間にも変があるというような変換になっています。で、ディファレンシャルプーリング。なんですが、生息化を与えていたんですが、2種類の生息化を与えています。まず一つ目がリンクプレディクションの生息化といって、まあ、こういう式なんですが、気持ちとしては隣接する頂点が同じクラスターになるようにする生息化になっています。で、二つ目はエントロピー生息化。これは、さっき紹介した S なんですが、どれか一つのクラスターに属するようになる確率は元々の、計算上はないので、どれか一つのクラスターに属する確率が大きくなるように、この接続化を入れていきます。で、実験結果になるんですが、まあ、グラフカーネルをベースにしたベンチマークと、まあ、GNN をベースにしたベンチマーク、いずれと比べても、提案するディフクールっていうのが、ディフクールが、高い東を示しています。で、実際具体的に、どういうクラスタリングをされているかっていうのを可視化したものがこちらに。まあ、当たり前なんですが、生息化の結果として隣接している頂点が同じクラスターに囲まれる傾向があることが見て取れます。で、まあ、まとめとしては、この論文ではグラフデータにおけるプーリング手法というものを提案しました。で、それはエンドトゥエンドで学習可能で解析的にすることができます。ただし、ソフトリンククラスタリングするために追加のネットワークが必要になるという点になります。で、実験では多くのベンチマークでステートロジアということになります。じゃあ、2本目の論文に移りたいと思います。次は、まあ、リンクプレディクションの問題なんですが、リンクプレディクションベースドオングラフニューラルネットワークスということで、この論文ではまず理論として、既存のリンクプレディクションに使われるヒューリスティックス、まあ、色あると思うんですが、それが、まあ、エンクロージングサブグラフから禁止できるということを示しています。で、エンクロージングサブグラフが何かっていうのは、この下の図を見てもらえると分かりやすいと思うんですが、例えば A と B に点があるかどうかを予測する場合の、まあ、A と B、を中心とするエンクロージングサブグラフっていうのはこの点線で囲った上のもの。この場合は1ホップのエンクロージングサブグラフなんですが、同様に2ホップ、3ホップのエンクロージングサブグラフっていうのも考えることができます。で、まあ、この理論に基づいて GNN を使ったリンクプレディクションを提案し、結果として大きくのベンチマークで既存勝利高い AUC を実験的に示していました。で、まあ、既存のリンクプレディクションの手法として、まあ、ヒューリスティックスを使うっていうのがメジャーだと思うんですが、まあ、こういうふうにたくさん種類があるんですが、この論文ではこれら全てがガンマディケイングヒューリスティックスであるということを示しています。で、まあ、それによって何が言えるのかというと、エンクロージングサブグラフからは近似的にこれらが計算されているということです。で、このガンマディケイングヒューリスティックスっていうのもまだ定義していないので、これからお話しようと思います。で、具体的に何かというと、このような式で計算できるヒューリスティックスなんですが、この H というのがヒューリスティックスの値。で、入力としては、まあ、グラフは前もって与えられているとして、その上で、辺の両端になり得る頂点として XY の関数になっていて、こういう式で与えられます。で、ここで、ガンマっていうのは0より大きく1より小さい値なので、まあ、徐々に L が大きくなりに従って、
収束していくような形成になっています。で、この、ガンマディキングヒューリスティックなんですが、次の条件を満たすとき、これは XY を中心とする H ショック、ネクロジングサグルを使って禁止したときの誤差っていうのが、H に対して指数的に小さくなります。で、その条件っていうのが、まず一つ目は、この F っていうのが、ガンマ分の1に対して指数的に大きくならない。で、二つ目が、この FXYL っていうのが、L が1から AH プラス B の値の範囲としては、G の HXY、これ、ネクロジングサグラフですね、の関数になっているということが言われます。で、まあ、この結果から何が言えるのかっていうと、このヒューリスティック自体を学習するっていう GNN を使うアプローチにおいては、まあ、エンクロジングサブグラフだけから禁止して十分だろうっていう結論になります。で、この論文で、提案されているのは、まあ、シールっていうアルゴリズムで、エンクロジングサブグラフを入力としたグラフクラシフィケーションの問題です。モデルとしては DGCNN を使っているんですが、まあ、これはもうグラフニューラルネットワーク全般に言えることなんですが、頂点の特徴ベクトルだったり、組み込みベクトルというものを用に扱うことができます。その場合の問題点なんですが、点の両端になる頂点とそうでない頂点というのを区別する必要があります。なんでかっていうと、内部にサブグラフが与えた場合、どこの頂点間に点をあるのか予測しているのかというのが、グラフだけからは判断できないということがあります。で、まあ、そこで、この、論文で提案されているのは、ダブルラディアスノードレベリングという手法で、まあ、点の両端 XY からの表に移行してラベリングをするということをやっています。ラベリング主体は、対象となる点が張り付く2頂点を位置として、そこから距離が遠くなるにつれて値が大きくなるようなんですが、まあ、X と Y 両方からの距離を大きくして数字を決めるというふうになっています。一つのメリット、このラベリングをする一つのメリットとしては、距離さえ分かればそこから簡単に計算できる。で、この W をワンホットベクトルにして、頂点の決め込みベクトルにコンキャットするというようなことをしています。で、実験結果なんですが、少々見づらいんですが、閉じになっているところが、閉じじゃない、囲っているところが提案手法での結果になります。まあ、上の表が既存のヒューリスティックスとの比較。で、下の表っていうのが、既存の方法なんですが、こっちは、ノードの埋め込みを使う手法との比較になっています。で、まあ、上と下の表でシールの提案手法の値が微妙に違うんですが、上の場合は、まあ、埋め込みは使わず、ノードのラベリングに使う場合。で、下は、まあ、埋め込みを使っている手法との比較なので、埋め込みとして、ノードツーレックを使っている場合というふうになります。ここまでまとめなんですが、既存の多くのヒューリスティックスっていうのが、エンクロジングサブグラフから検知できるということを証明しました。で、そのエンクロジングサブグラフを入力とする GNN を用いたリンクプロジェクション手法っていうのを提案しています。で、結果として多くのベンチマークで主張と無事であるという結果になりました。で、最後、3つ目なんですが、グラフコンボリューショナルポリシーネットワークス、コンディレクティブモレキュラグラフシミュレーション。で、これは評価学習を用いたグラフ生成を提案しています。で、評価学習を用いることで、ドメイン固有の目的関数を報酬とすることで、まあ、最適な文章を生成できるということです。で、結果として、まあ、既存手法に比べて高いバリビリと、まあ、より良い目的関数の最適化ができているという結果になっていました。で、具体的な説明に移るんですが、まず、モレキュラーグラフシミュレーションというのがどういう意味なのかというのがあります。ドラッグディスカバリーだったり、マテリアルサイエンスという分野では、分子を設計するということがしばしば問題になります。で、そこで今現在、人間が手で設計しているというのが現状なんですが、まあ、理想的にはそれを自動化したいというモチベーションがあります。分子設計の難しさとしては、まあ、一つは空間が問題であるという、まあ、これは組み合わせ的に増えていく、グラフが組み合わせ的に増えていくというのが、さらに、その時数などグラフ上の制約っていうのが、可能物にはあります。で、その上で、ただ生成できればいいというだけではなくて、何かしらの目的関数に従って最適なものを生成する必要があるというのがあります。で、
最近では DNN の発展に伴って、頑張ったり VAE を用いた機構というのが多く出ています。まあ、多くてどれくらいなのかというので、軽く調べてみたんですが、まあ、分子生成という文脈でどれだけあったのかというのを見ると、結構大量にあって、まあ、まず横軸はシーケンスとグラフというものなんですが、分子生成、まずは、もともとは分子の文字列表現みたいなものがあるので、それに対して、生成するというアプローチがあって、最近では直接グラフとして扱うというものが増えています。で縦軸、手法ごとに見ていくと、RN を使って、蓄積的にグラフだったり、シーケンスを出力するものに加えて、VAE を使って出力するもの、で最後に GAN だったり、許可学習を使って、グラフを生成するものを使って、この論文で扱うというか、この論文が入るのは、この一番右下のボックスになります。GAN だったり、リンフォースメントラーニングを使って、グラフを直接生成する。で、次はなんで強化学習かということなんですが、一つのメリットとしては、構造上の制約が使いやすい。これは、蓄積的なグラフ生成が可能なので、ように構造上の制約というのを入れることができます。で、二つ目は、目的関数の最適化というのを、強化学習における講習に容易に取り組むことができる。で、三つ目が、RNA で問題になりやすいロングタームディペンデンシーの影響が少ないという場合。RNA を使う場合は、潜在表現みたいなものを更新しながら出力していくんですが、強化学習というか、このアプローチだとグラフそのものを状態として、そこから一個ずつ出力していくので、読み溜めディペンデンシーの影響は少ない。で、まあ、この論文では、強化学習それしたいというよりは、強化学習のアルゴリズムそれしたいというよりかは、どう強化学習のフレームワークに載せるかということを主眼にしています。なので、どういうふうに環境を定義するかというところからまず始めます。で、一つの状態、頂点からスタートして、蓄積的に頂点、一つの頂点からスタートして、そこから一個ずつ蓄積的に頂点を追加していくというようなアプローチをとっています。なので、状態としては生成途中のグラフが与えられて、そこから行動としては、点や頂点をそこに追加していくというふうになります。で、状態遷移としては、新たに生成したグラフっていうのが有効な場合のみ、そのグラフ、次のグラフに遷移するというふうになります。生成したグラフが無効な場合は、何もせず、状態としてはそこに留まる。で、あと、強化学習のフレームワークをする上で、まあ、報酬の設計というのをどうするかというのが問題になるんですが、まあ、まず中間、報酬、これは各ステップごとに与える報酬としては、ステップリワードとアドバタリアリワードというのを考えています。ここでステップリワードというのは、ある行動を取った結果、有効なグラフができていた場合には、正の小さい値。で、有効なグラフではなかった場合には、負の小さな値になります。で、アドバーザリアルリワードっていうのは、こういう式で表されて、基本的に GAN と近いような形式化になっているんですが、ジェネレーターって言われるネットワークがなくて、まあ、ある方策に従って出てきたものが、ジェネレートされた、ものというふうになっています。で、ディスクリミネーターは、まあ、今回はグラフは直接使っているので、グラフを入力するような事例に。で、これ自体も工作と同時に学習しています。あ、順番に逆になってしまったんですが、まあ、ファイナルリワードとして、まあ、最終的に、最終状態に入った時に与えられるリワードとしては、ドメイン固有の、報酬というものと、アドバタリアルリワードの両方が与えられる。で、まあ、具体的にどういうネットワークで、購買を制定しているか、報酬を、工作を、推定しているかというのですが、まず GCN によって頂点の埋め込み行列、埋め込みの特徴行列 X を作った上で、そこから次のように設定しています。で、A-first っていうのが最初に選ぶ頂点をどう決めるか。で、次に A-second っていうので、もう片方の頂点をどうか。で、3つ目に A-edge っていうのが、どの種類のリンクがあるか。今回の場合、点にもラベルがついているので、それを選ぶことができる。最後に A-stop っていうのが、最終状態に、終了状態になったかというものを判別するための、で、このポリシーネットワークを、この論文ではプロキシマルポリシーオプティマイゼーションで学習しています。で、これは、一つトリックとして、すでに大量のグラフ、化合物グラフが与えられているので、そこから蓄積をサンプルして、自分で学習することができます。で、実験結果なんですが、まず一つは、プロパティオプティマイゼーションということで、まあ、これは単純に目的関数と、
を最大化するような問題です。この目的関数というのは、グラフが与えられれば計算できるけど、まあ、微分とかはできないような関数ということです。で、この表としては、1位、2位、3位の一番良かったものの目的関数の値と、まあ、バリディティを示しているんですが、一番下の GCPM、提案書が一番良い結果になっている。で、次はプロパティターゲッティングという問題的なんですが、これは目的の範囲に、まあ、生成された化合物が収まるように生成するというような問題的になっている。まあ、いくつかの例ではダイバーシティでちょっと劣っている部分もあるんですが、サクセスレート、これはちゃんとその範囲に入っている化合物がどれくらいの割合で生成されたかというのが、に関しては比較的いい数字になっているということがわかります。で、最後3つ目なんですが、これはコンストレインドプロパティオプティマイゼーションということで、特定の分子に似た構造を保ったまま、この場合はログ P と呼ばれる目的関数を最大化するように学習しています。で、縦軸のこのデルタなんですが、これはシミュラリティがこれ以上のものの中でどれだけインクルージョンがあったか、どれだけシミュラリティが近いかということを表しています。なので、一番ゼロの場合は、生成されたもの全部の中でどれだけインクルージョンがあったか、一番下のデルタが 0.6 の場合は、シミュラリティが 0.6 以上のものに触れ足した上でどれだけインクルージョンがあったかということを示しています。で、どちらも右側の既存思考の方が、数字になっているということが分かります。で、実際に生成されたものの例なんですが、これが本当にちゃんとした化合物なのかというのは僕は分からないんですが、それっぽいものは、生成されているような気がします。で、まあ、GCPL のまとめとしては、分子生成の問題というのを強化学習として提示いたしました。で、生成途中のグラフを状態として、行動によってグラフを生成する、成長させるというアプローチをとっています。可動なリアルリワードを加えることによって、より分子らしい分子を成長できる。最後に、まあ、報酬の設計によって様々なタスクを解くことができる。で、実験としては、既存方より高いバリティでより望ましい分子の設計ができるというふうになっています。で、一応なんですが、まあ、一応、紹介として、グラフを調べている過程で出てきたので、紹介するんですが、まあ、グラフニューラルネットワークを使う上でどういうライブラリがあるかというのを3つぐらい、まあ、見つけたので、ちょっとは PyTorch ジオメトリックってで、これは、PyTorch なんですが、比較的最近の手法、今回、紹介したディープグラフとかも実装されていたりします。で、2つ目はディープグラフダイアグラムってで、これも、グラフニューラルネットワークを扱ったのライブラリなんですが、まあ、ちょっと古いですけど、ベンチマークがすごいしっかりしています。で、最後に、まあ、チェイナーケミストリー、これにも結構、グラフを扱っているようなアルゴリズムは実装されています。で、まあ、まとめなんですが、今年のニューリップスでは GNN を扱う論文というのが大きく増えたなと思っています。特にモレキュラジェネレーションだったり、コンピュータビジョンの分野で、の論文が多かったと思います。で、今回はスポットライトペーパー3本を紹介しました。で、これはまあ、最後、個人的な感想になるんですが、応用するための道具、基本的な道具っていうのはすごく使えるような印象になります。それから、まあ、何にどう応用するかっていうのが、焦点になってくるのではないかなと思います。発表は以上になります。どうありますでしょうか。すみません、強化学習を使うときに、グラフっていろんな組み合わせがあるわけですよね。はい、状態空間がすごいことになる。はい、学習時間って、すみません、学習時間に対しては特に言及はなかったんですが、まあ、状態空間は広いんですけど、そんなに、まあ、もちろん学習に時間がかかることはあるかもしれないんですが、まあ、総当たりみたいなことはしないので、そんなにひどいことにはならないんじゃないかなというふうに思います。じゃあ、強化学習の最後のやつで、はい、アドバーサリアルリワードがあったと思うんですけど、はい、あれってなんか現実にありそうなものを作ってほしいっていうことで入れられてるんですか。まあ、はい、どういう分布なのかというのは僕もちょっとよくわからないんですが、まあ、極端に大きいものだったり、ちっちゃいものだったりみたいなものを生成するのを、生成するのを抑制するような効果みたいなのがある。
はい、では時間になりましたので、こちらで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。